はい、どうもこんにちは、ピアセンス。今回はニューダンガンロンパ V3 コラボの犀原秀一使って遊んでいこうと思います。で、まあね、今回はちょっとね、俺の本音をね、語る動画になってしまうかな。もう、まあでもこのね、コラボを来てしまったんで、このキャラクターを使う時が来てしまいました。このコラボキャラクターっていうのは、まあ小説家なんですけども、マジでこの動画、俺の個人的なマジで本音を話すと、包み隠さず言うと、小説家マジで嫌い。基本的にね、ほんとこのゲーム好きで、全然嫌いなキャラクターいないんだけど、このキャラクターだけはマジで好きになることないな。っていうぐらいね、もう嫌い。まあ、なんでね、小説家っていうキャラクターが嫌いかって言ったら、強い。まあ、なんだろう、単純な強さで言ったら、もちろん傭兵とか骨董城とかの強かったりするんだけど、このキャラクターの強さっていう部分は、なんかね、対策っていう対策が、もう一定間隔で空いちゃったら無理なのと、なんかもうやられてる最中のなんか一方的感が半端なくて、それで、やられる方でも嫌だし、やる方も嫌なんだけど、もう仕方ないですね。今回はもうこんな、ね、超イケメンキャラクター来ちゃって、若干好きになりそうな気持ちをぐっとこらえて、まあ、来ちゃったらもうね、もう頼む。全ハンターズのみんな、今日この試合だけは目をつむってくれ。もう俺ね、小説家アレルギー発症しちゃって、本当にね、見るだけ嫌なんだけど、ちょっとさすがにイケメンすぎて、悪くないんじゃないって思い始めた。あ、これ当たんのか、マジか。あった、フラホ。今知った、味方の人格のフラホ。これ、まあ、入れ替わってもいいけどな。まあ、別に入れ替わらなくてもいいか。オリンジャーチェイス得意だし。対、やっぱこの忍者使いとして、この忍者に対してきついチェイスルート、まあ、きついフラホタイミングを ぶちかましてきた。あ、瞬間使った。傭兵瞬間、これでかくね。でも、義士から傭兵瞬間、もう無理くね。まあ、初手傲慢瞬間の場合、絶対傭兵が持ってった方がいいからね。オッケーオッケー。まあ、このように、対忍者、まあ、忍者戦においてのチェイス、まあ、本当にね、このキャラクター小説の強みは、入れ替わることによって、まずそもそも、距離をめちゃくちゃ取れる。やっぱ加速1回分入れてあげるってのはすごく良くて、まあ、味方もね、チェイスさせてあげるんだったら、全然加速だけ使って即戻すのが、ね、本当一番いい使い方だし、即クールタイムも上がるから、まあ、それが一番いいのはいいんだけど、いいのはいいんだけどね。うん。まあ、でもなんか、当たってる感じ、やっぱ、今んとこ、お一番うまいかなっていうチェイス、結構そこそこ持つんじゃないっていう自信がある時だけ、めっちゃチェイスしてる感じになってる。まあ、でも、小説家は今度、あれだからね、来るからね、完全リワークっていうのかな、もう、能力も丸ごとチェンジしてっていうのは今開発中っていうコメントはずっと来てて、まあ、それがだいぶ進行中って話だから、多分もう、今シーズン末にはなんか来ない気もするけど、来シーズンが終わる頃ぐらいにはまくるんじゃないかなとは、個人的に思ってる。そろそろ傭兵膝で、ないんじゃない？あ、強すぎ、空振った、でかこれ。しかも、でも、いいね、今の空振りによって、この、電気玉2回分をね、使わせられたからね、めちゃくちゃでかいよ。ひじ当てもちょうどないタイミングだった。わあ、これまたタゲチェンダーかわいそう。もうハンターも嫌になってるもんね。この周りのふよふよ見て、また小説か？いや、瞬間移動した先も小説かみたいな。一生同じ人がなんかチェイスしてくる、この感じ。なんかオラオラしてくる感じもね、嫌だよね。もう嫌。もう嫌。シンプルな愚痴動画。まあ、逆にハンター側でね、まあもう、いろいろボコしていく方法はあるんだけど、まあ一番いいのはやっぱ犬魔女かな。犬魔女とかが、まあやっぱ、破壊はしやすいなとは個人的に思う。まああとアンデッドで、ため攻撃でぶん殴ってる最中は入れ替われないとかあるからね。本当にね、小説家対策しようと思ったら本使われる前に先に興奮使うしかないから、入れ替わり最中に興奮で戻るとかできないから、ね、ほんと他のキャラクター興奮とか、まあ何かしらで対策はできるのに、このキャラクターだけできないっていうね。それが本当に俺は信じられない。やっぱこのキャラクターが生まれ変わるにあたって、やっぱハンター側に対策っていうのがなんかないと無理。もうね、向こう、これフレームレートどっちが上がらないかな。どんだけこの小説家に本貯めないようにさ、スキル使って後ろ向いたとしてもさ、もう溜まるの早すぎないよね。これでもまあ弱体化して昔よりね、遅くなったりとかしてるんだけど、まあそれでもやっぱ、もうどんだけ見せないようにしてても、ちょっとした板折りの間とかでもう、簡単に100溜まっちゃうから、もうその、溜まる秒数が早すぎる。これまたね、加速使って、あー、入れ替わってくんだよ。あー、オッケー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 来た。はい、これで加速加速。仲直り加速からの、俺の加速で、ほな。まあ、このようにありえない距離が取れていくと。でめっちゃこれ回路が早くね。てか、誰も釣られてなくね、これ。忍者戦なのに、忍者戦とは思えないぐらいの試合スピードで通電してるわ。なんか俺、ずっと解読してただけなのになんかめっちゃチェイスしてる気分。まあ、チェイスしてるか、危な。これフラホもあるから、ワンチャンハッチまで行けるな。ハッチの場所知らねえ。どっか、反対側行けるか。あー、なんか出られた、出られて強制解除させられたんだけど。そんなことある？
さあ2戦目遊んでいこうと思います。エーミン調ですね。やっぱね、衣装かっこよすぎない？このなんか高青年のキリッとした感じ、超真面目そうな、なんかビシッとしてる、こういうキャラクターが学園もので出てきて俺すげえ好きになっちゃうな。大体戦闘系でもいるよね、こういう人。大体一人で大体強いしな、すげえ好きだわ。向こうが泣き虫バーメン、いやこれね、バーメンでもね、早っ。まあでもいいため攻撃、ただこれで加速するじゃないですか。それをまた加速することによって、こう確定回復コンボね。これ、えぐくない？もう回復系のバメとかは一緒だと思う。本当に相性がいいから。はい、これで、安全に加速を使って距離取りながら、これ絶対回復できるから。ただちょっと線隠しされてたが、魂だけ不安だけど。はい、これで回復と。危な危なこれ、加速なかったよ。普通に、ダウンしてたな。まあ、お酒は作れなかったけど、1回分の回復はもう確定で絶対できるからね。で、それで回復して、ね、まあ、ここでまたお酒を作って、なんか飲みたりとかしてたら、まあ、義士の回復を回っていくと。うわ、ナイス、フラホ。フラホで多分、鬼没入ったかな。鬼没避けてるわ。ああ、惜しい。今ちょうど、入れ替わろうとしたらダウン取られてた。まあ、でもこの後、入れ替わりのクルタイム上がってるから、これ使って、伸ばしてもいいし、なんなら近そうだったら俺も顔見に行ってもいいし、そこね、傭兵のそこ引き継いで、傭兵新規回してもらって、で、義士が多分2台とも回してるから、これで俺がね、この傭兵がつくであろう魂を全部回収してね、泣き虫戦でこの魂を全部回収してあげるのはすごくあり。これで今傭兵に魂使わずにいけるはず。で、傭兵の新規が L 字かな、あそこのとこになって L 字になって、新規と俺のとこと義士本体とロボット。ナイスでしょ。これでもバネの逃げる先はちょっと難しいな。全部回しかけながら。あ、でもあそこの義士のとこが 73% か。オッケーオッケー。俺これ上げてさ、一緒に義士と救助行って、A 使いまくって、もう、泣き虫が魂使ったら入れ替わり、魂使ったら入れ替わり、加速で入れ替わりを無限に決めてたらマジで。一生、ダウンさせないができるんじゃないか。本当にね、もう本当にごめん。もう、今から心が痛むわ。本当にね、こっから多分ハンター地獄見ると思う。よし、行くぞ。もう本当にね、絵を一回分、絵じゃねえわ。もう小説使って1回分入れ替わりを決めると、それだけでもうトンネル回避確定みたいな距離取れちゃうからな。もう先に木破壊しながら、魂ない。あー、OKOK、いいね。義士と一緒にこれ救助行きたいな。で、この後ここで回してもらってって感じ。うわー、大変すぎる。でかい。あ、でかすぎ。はいはいはい、見ちゃうよーん。で、これね、やばいのがね、これ意外と、あ、ちょっと待って。あ、はいはい。あ、これいける。OK、でかっ。さあ、顔を見てしまうか。もうこのスピード感に、たまるスピード。60、70、80、90、はい、100溜まった。これ、加速中に入れ替わる。あー、しゃへ。はい、これで、貴重なスキル全部、勝利です。加速板もなくなって、魂もなくなったと。もう、同情しちゃう。本当に。これ、紫、上のが場面だよね。で、これが、あ、ワンチャン竹中にしてない？ミュージアント説あるかもしれん。あ、でかっ。あー、でも一発買ったか。オッケーオッケー。この板当ての最中に、じわじわ溜めると。これかん、あー、場で回復のお酒作ってるな。もうこれ勝ち確だな。うん。これ俺が無傷だから、まあ多分そろそろ義士死ぬと思うから、義士の方寄りながら、この辺のね、木全部ぶっ壊しながら近づいて、で、救助して、で、まあ通電いけるかな。傭兵が 60%。オッケー。さあ、ここの木も壊した。めっちゃなんか、めちゃめちゃいつ伸びてる。これ入れ替わり、あー毎回入れ替わり使おうかなと思ったら、ダウンしてる。オッケー。まだここのキーも全部壊してやっていけばもう救助狩りのリスク多分あんまり枝ないんじゃないかな。結構生やしてるっぽい感じする。瞬間何強気だな。もう寸止め間近だぞ。ここの瞬間はマジでもう勝ち狙ってる。引き分けとか手堅いこと言わずマジで勝ちに来てる。場面が肘当て引いてて傭兵入れ替わってあげようかな。そろそろきつそう。あっ惜しい。おい前か、危ねえ。見るの遅いんだって。もうちょい早く見てあげたらよかったな。で、義士が新規回す。で、傭兵がその辺で寝てる。これ場面だけね、問いかけだから、なんか隙疲れてなんか、魂一発食らって場面そのままダウンが一番まずいから、これちょっと場面の、もう親衛隊になるわ。はい、食べちゃうよ。このさ、避けようのない道。もうこれでもいいよね。はい、これで食べるよ。はい、たまった。もうこれ温存でいいや。これ温存しといて、通年後とか、まあなんか、誰かしらが、ダウンしてやばそうな時に使うわ。場面が9割。まだちょっと上がんない気がするな。向こう側、まあまだ大丈夫か。こっち側の木、壊す余裕あるかな。この辺ちょっと枝が多すぎる。枝多すぎて、この加速の道がいっぱいある。ああ、いい膝で。あるから、ここも破壊しよう。破壊して、まあダウンしないのが一番いいな。あ、9割回ってる。ナイスナイス。引きすぎってるわ。
これ上がるんじゃないかな、そのままで通電後にまた多分バネガン追いしたいと思うから、あの飛び角サバイバーを終わらせない動きやっていきたい。あーナイス、余計待って、それダウン、これダウンはさせない、絶対させない、入れ替わる。あっ最悪、板割りされちゃった。これ最強の板割りとか板を挟んで入れ替わるとマジで距離全然あつまんないから。あまた入れ替わった、いいんじゃない。ここで今の入れ替わりによって場面もダウンしないし瞬間も使わせて、まあ、これがね皆さん小説家というキャラクターの恐ろしさですよ。まあいろんなねサバイバーいますけど、まあやっぱねこのキャラクターはもう頭一つ抜けて俺はいかれてるなとは思いますね。さあ向こう側魂これ俺が死ぬか、なんなら誰か、誰も俺だね。ああ助けてお願い、妖怪助けて、ワンチャンいけるかもしれない意外とね見れる距離広いんだよ視野が。やめてやめてやめて、お願い勘弁して。あっ腕がすぐこれ4人だ、ごめんハンター。はい、ということで今日もご視聴ありがとうございました。バイバーイ。